かけろまフィッシング見つまる300。今日は平ら場に餌をつけて釣っちゃうよ。あら、出発前に何かトラブルみたいですよ。リールのクラッチが切れなくなったみたいですね。よく釣れたけど1年もたなかったな。釣りとしては良い天気、波風は OKOK。 まずはジギングだ。タックルはこんな感じだよ。桃太郎さん、桃太郎さん、お腰につけたきびだんご。次は早いピッチで森のクマさん。クマさんに出会った。一通りやったけどダメだった。さあ次はジギングタックルのまま餌釣りに挑戦するよ。最初は弓状の天秤を使って魚イカの切り身を使って釣るよ。何が釣れるかな。お、何か静かにかかりましたね。なんだろう。ちょっと下にトントン引く魚は、ハギ系、モンガラ系だね。あ、なかなかいいサイズじゃん。綺麗だね。この魚は黒モンガラ。おっぽがピンクだね。綺麗綺麗。即殺をするよ。背びれがピラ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 して目が上転してるね。さあ次は宝穴だ。サメ対策でクーラーボックス内で血を抜くよ。さあ次は平ら場に餌をつけて釣るよ。水深60メートルのところから40メートルまで上げてフォールで落としてる最中に、うん、かかったかかったかかった。大きいぞ。おお、すごいのがかかったぞ。これは幸先がいいね。何が釣れたかな。ハギ系かな。お、この魚影はあの魚だな。皆さんもよく知ってる青ちびき。餌と平ら場、餌ら場で初めて釣れたのがこのイケメン青ちびきだね。しかもいいサイズだよ。すげえ嬉しい。ああすごい。餌で来てくれた。あ、ちょっと口は口開けて。丸々と身が引き締まって美味しそう。青ちびき。さあ神経抜きをするよ。クーラーボックスで血抜きをした後でもなんとかピクピク反応が見られたね。海中で放血をした方がいい状態で神経抜きをできるけども、サメに襲われたら一巻の終わりだからね。しょうがない、クーラーボックス内でやっていこう。さあ次も平ら場に餌をつけた餌ら場でやるよ。ここでもいいサイズの魚が釣れるんだけども、食いつきはちょっとあるけどもなかなかガブッと来ないパターンだね。どうやって三つ丸さんは釣ったのかな。もう何かが食ってきてるね。このままゆっくり動かそう。ゆっくり巻いてくるけどもガブッと来ないね。ってこなくなったか。もう一回落とす。フォールをもう一度入れてみましたよ。
ボールを入れると食いつきがまた出てきましたね。もう一息。かかってるのかかかってないのか。かかってない。さらにもう一度ボールを入れると。かかった。かかったかかった。かかった。今日はボールでよくかかる。おお、何かな。苦労してかかった魚は何かな。おお。こちらもよく見慣れた魚、いいね、なかなかのいいサイズが来ましたね。予想以上の釣れっぷりだね。おお、いいサイズじゃん。すげえすげえ、いいサイズ。おなじみの赤ハタ。素晴らしい、綺麗だね。綺麗な色だな。キラッキラじゃん。キラッキラ。素晴らしい色。さあ近くの浜に上陸して下処理をするよ。うまく降りれるかな。よいしょ。常温の海水で凍結をしてるから海水が真っ赤っかだね。内臓がね。さあまずはクロモンガラの内臓を取ってるよ。このクロモンガラ美味しく食べたんだけど猛毒パリトキシンを含むんだ。残念だけど次からはリリースだな。落とす。よく落とす。釣った魚をカヤック場で即殺してクーラーボックス内で凍結、神経抜きをした後上陸した先で内臓を取ればサメ対策をしながら生け締めが完了するね。この後常温の海水を入れて家まで持って帰ったけども、さらに欲を言えばこの時点で真水と海水を1対1で入れて冷凍の500ミリペットボトルを入れてクーラーボックス内を5度に保持できれば生け締めの効果を保ちつつヒスタミン中毒の予防ができていいと思うんだ。クーラーボックス内を5度にできるかは検証が必要だね。今回試した餌とタイラバ、略して餌ラバはよく釣れました。ジギングと併用できる餌ラバは夏の救世主だ。評価、コメント、チャンネル登録、ぜひぜひお願いします。みつまる300.com からかけろまじまの暮らしと釣り情報が見れるよ。待ってるね、ジュージュク。